梅雨の季節らしいワールドに来ました。VR チャットワールド巡り。雨上がりの午後というワールドにはアリサイさんたちが満開です。紫色のアリサイさん、ピンク色のアリサイさんにご挨拶をして回りましょう。透明のビニール傘ってなんか梅雨とマッチしてますね。テラスのような場所もあります。雨が降ってきたらここで雨宿り。パンや飲み物もあります。何かのお店？誰かの別荘？ドーナツ、サンドイッチ、紅茶をいただきます。アリサイさんではないお花も満開です。皆さんもぜひ来てみてください。